幹事社の読売新聞です。これから定例会見を始めます。終了は11時を予定しておりますので、ご協力をよろしくお願いします。まず地位から冒頭の発言が2件ありますので、よろしくお願いします。はい、本日冒頭に2件、それから初項目1件、合計3件ございます。1点目、本件の新型コロナウイルス感染状況についてでありますが、ステージ1に行って約1ヶ月ほど経ったことであります。その現在もですね、感染状況が低く抑えられているところでございまして、この場をお借りして県民の皆様のご協力に感謝を申し上げたいと思います。またちょうど1ヶ月前に1月22日ですね、福山市におきまして感染が急拡大する兆候が見られたことから、福山市の江頭市長と共同会見を行いまして、急拡大防止対策を発表いたしました。接待を伴う飲食店従業員や利用者の方の PCR 検査への協力、福山市そして周辺住民の皆様への体調不良を感じた際の受診、また積極的疫学調査へのご協力をお願いをするとともに、 PCR センターを創設したところであります。結果といたしましては、懸念していたような感染拡大には至りませんでした。福山市、また福山市民の皆様のご協力に対し厚く御礼を申し上げます。なお、これから年度末を迎えまして、人の移動も増えることが想定されますが、県民の皆様には引き続き従来の感染防止対策を継続していただきますようにお願いを申し上げます。で、県では引き続き県民の皆様とともに感染状況を低く抑え込んで、県内経済および県民生活の促進回復に努めてまいりたいと考えております。もう一点ですね、広島ブランド未来会議の開催についてでございます。報道機関の皆様には先日すでに資料提供させていただいているところでありますけれども、県内各地域のさまざまな分野で活躍をされている皆様と、広島の魅力や未来などを語り合う広島ブランド未来会議を3月25日水曜日にイノベーションハブ広島キャンパスで行います。昨年10月に策定いたしました安心誇り挑戦広島ビジョンでは、施策を貫く3つの視点の1つに広島ブランドの強化を位置づけまして、すべての分野でブランドをあるいはブランディングを意識した取り組みを進めることとしております。広島ブランドは県民また企業の皆様などと一体となって高めていくということが重要であります。このため地域で活躍されている皆様に、カフェのようにリラックスする空間の中でこれまで経験したことや感じたことなどを語っていただきまして、その中から出てきた気づきや発想など、今後の広島ブランドの価値を高めていくためのご参考として参りたいと考えております。県ではこうした取り組みに合わせまして、市長や企業団体など多様な主体とも意見交換をして、広島ブランドの価値が高まるための取り組みにつなげて参りたいと考えているところでございます。そして発表項目ですが、マイクロメモリージャパン合同株式会社の本社移転についてでございます。この件では市長と連携いたしまして、県外から企業を誘致して、雇用機会の創出や県内経済の活性化を図っているところでありますが、この度外資系の半導体メーカーでありますマイクロメモリージャパン合同会社から2月28日付で本社を東京から本県東広島市に移転したと正式にご連絡がございました。同社では現在東広島市を拠点にされておりまして、3300人を超える従業員が勤務されています。このうち約1割が外国人人材というですね、多様性を有する企業で、本県のみならず我が国の経済を牽引する極めて重要な企業でございます。
また県内企業となられたことで県内外の大学生や高校生への認知度も高まって、その受け入れ先として重要な役割を担っていただけるのではないかと期待しております。でまたそういった意味でですね、将来に向けた人材育成という意味でも一緒に期待をするところでございます。同社からはこの度の本社移転により名実ともに広島企業として地域産業の発展に一層貢献していきたいと伺っておりまして、今後ますます本県経済の発展に寄与していただけるものと大きな期待を寄せております。県では県内外の企業に対しまして、今後投資拡大が予想される分野について引き続き重点的な誘致活動に取り組んでまいりたいと考えております。私からは以上です。